8分でわかる三木城の戦い。8、1580年1月、秀吉は三木城で最も高地にある砦を占領し、そこから攻撃開始。この時点で、三木城兵に反撃する力は残されていませんでした。長期にわたる兵糧攻めにより、体を思うように動かせず、あっという間に討ち取られてしまいます。この悲惨な状況を見て、長春はついに降伏することを決めます。自分の自陣をもって城兵を助けてほしいという条件を秀吉に突きつけます。秀吉は OK しました。17日、長春は妻子と共に自陣しました。こうして約2年に及ぶ三木城攻めが幕を閉じました。